大晦日、終わりよければ全てよしと申します。まあ、各ね、地方競馬場5場開催がある中で、まあ、メインのね、時間の順番に、この、ね、あの対象になるね、レースが始まる順番にですね、5場全部予想動画上げていきたいと思っております。まあ、まずは水沢、メインが9レース、10日賞、15時15分発走です。まあ、そしてその次の最終レースが B1 1組、まあ、最終レースにね、こういうね、あのひねりのないあのクラス名出して、でね、出しているの、今年は多分水沢だけじゃないかな。まあ、そんなわけでですね、まあ、そんな水沢、まあ、言うてね、最終レースも一番早い、まあ、北の方にあるんでね、日暮れが早かったりする関係もあるんでね、まあ、他の競馬までやってたらね、まあ、最終中レース B1 1組やってもね、競馬じまいにならないからね。まあ、まずは、でもね、水沢でね、これ当てて終わればね、まあ、10日賞当てればね、あの、今年の終わりはもう岩手で最後メインバッチリ当てたぜって言い張れるんでね、まあ、しっかりそんな感じでやっていきたいと思います。まあ、というわけで、まずは10日賞ですね。軸は11番バケーション。まあ、こういう G1 で ね、あの連戦してきていて大敗ということでね、ここ2戦の馬柱がね、変に汚くなってくれているんですが、まあ、春はシアンモア記念も勝ってますし、まあ、南関東の重賞上位クラスと考えると、まあ、ここでもね、あの格上の存在なのかなということで軸でいきたいと思います。まあ、そして2番 JK ブラック、前走北上川大賞典を勝ってます。まあ、その他にね、あのオールターフ特別ダート 1600m、 ターフ盛岡の、ね、ターフコースってちょっとね、あの強めの雨が降るとすぐダート変更になるんですよね。まあ、その時のダート、つまり、まあ、ほぼほぼそういう場合のダート変更は重馬場。まあ、そういったところのね、力のいる普段と違う条件が得意な馬というのが JK ブラックだと思います。まあ、北上川大賞典勝った馬後三区って時点で大体お察しなんですけれども、まあ、だからこそね、多分、10日賞とかね、最終レースまでやれるとしたら、盛岡、水沢、岩手県競馬っていうのは、まあ、凍結防止剤をまいたね、あの力のいるコースになって JK ブラック向きかなというふうに考えて紐には入れておきたいと思います。まあ、そして5番のノーブルサターン。まあ、前走移籍初戦でね、統計2000記念を勝ちました。まあ、ニハロン、マイルから2000メートルへの距離延長はどうかなというところではあるんですが、まあ、南関東のね、重賞で走っていた馬ですから、まあ、侮りもせずしっかりと入れておきたいと思います。まあ、そして6番セイバリアント、同じくね、南関東のオープンで走ってた馬でね、まあ、この馬は夏に移籍してきて何戦かしています。まあ、統計2世記念2着ということで、これもね、南関東でも上位クラスの馬、まあ、紐には入れておきたいなというところですね。で、10番ボーラジール、北上川大賞典で2着に検討した馬ですね。統計2世記念で大敗したものの、まあ、この馬もね、長めの距離が得意だったりとか、凍結防止剤とか巻いてね、力がいる馬場になれば、まあその分ね、浮上してくるんじゃないか。まあ、前走が取りやめになって、レース間隔がね、予定よりしっかり空いたのも、まあ心強いというか、まあこの馬にとってね、体調面でプラスに働いてくれることと思ってですね、狙っておきたいと思います。まあ、以上が まず10日賞予想。で、次の最終です。普段ね、地方の条件戦までやらないで、年末のこれぐらいしか買わないんですけど、まあ、しっかりやっていきたいと思います。まずはですね、軸は10番、ユノートルベル。いやー、まあ、東北、岩手の競馬場でね、まあ、最後に締めくくるのに、どの馬がふさわしいかと思ったときに、この10番、ユノートルベルの母、東北美人。まあ、もちろんね、名前だけじゃなくて、東北美人活躍馬だったわけですよね。東京大賞典 G1 グレード1にも出走しましたし、ね、その後も、まあ、馬主がね、ホースポアだったんでね、ホースケアだったんでね、まあ、それもあって、100戦以上走って、重賞でも上位に来てっていうね、まあ、ホースケア方式でね、いろいろやらされる中で、まあ、しっかり結果を残した、まあ、それゆえにファンの多かった東北美人の子って考えると、うん。まあ、頑張ってほしいなというところでね、まあ、というか、東北の競馬場の1年の最後を締めくくるにふさわしい馬。まあ、これがね、しんがりでゴールしてもね、ある意味、最後のを締めくくったってなるんでね、まあ、なんでもいいんですけれども、まあ、最後までね、頑張って走ってほしいなというところで、まあ、今年はね、グレード1、じゃないよね、JPN1 にも出走しましたしね、まあ、条件クラスなら狙えるかなと思います。まあ、そして1番、グロービス。
まあ、JRA の未勝利馬から移籍初戦のサファイア賞重賞を勝ちました。まあ、その後の、ね、ダートでも勝ち鞍を上げていますし、まあ、ここでね、再転入の条件満たしたら JRA 復帰もあるのかなということでね、狙ってみたいと思います。まあ、そして2番無限の可能性、ここ3戦がね、まあ、ギリ掲示板クラス、まあ、ここ日も拾うかなぐらいなんですけど、その前はね、まあ、ここの中でも持ち時計上位クラス、まあ、再度期待をしてもいいと思います。そして4番 DS プルーフ、このままね、まあ、ちょっと勝ちきれないレースが続いていて、まあ、評価でいうとこっちがこの辺3番と4番って評価になってくるんですけども、祖母プリエミネンス重賞8勝、お兄さんのハヤブサマカオも交流重賞ガチ、兵庫ジュニアグランプリガチってことでね、まあ両決ですからね、ここも期待が持てると思います。まあ、そして9番当選マッシモはホエールキャプチャの3区、ビクトリアマイルを勝ってね、 G1 戦線で長く上位で活躍した馬です。まあ、前走ね、ユノートルベルに敗れてるあたり、まあ、格付けが済んだとすれば、まあ、これもね、紐 2着最有力みたいな感じでね、狙わせてもらって、まあ、ユノートルベルに、東北美人の子に、岩手県競馬、東北の地方競馬の今年最後を締めくくってもらおうかなというふうに期待をしていきたいと思います。そんなわけで、また今年は1年間ありがとうございました。まあ、今年中にね、1月1日の全1レースの更新あると思うんだけれども、どうしよっかな、もうどうせ、大晦日の更新がね、12月31日の方にね、またがってくるからね、1月1日0時公開にしよっか。1月1日の1レース、各上1レースの予想公開。まあ、そんな感じでね、今年も来年もやっていきますんで、チャンネル登録の方ぜひよろしくお願いいたします。1月1日0時にはメインチャンネル、フェガム TV の方で金牌予想もアップする予定でおりますんでね、明けましておめでとうございますからのスタートダッシュから、競馬弁当というかね、またずっとやってきますんで、チャンネル登録よろしくお願いいたします。以上、ハッチでした。